はい、西田芳太のクラブを打たなきゃわからない。本日はダイキンオーキッドレディースが、終わりまして、本日火曜日でございます。シン・ジエ選手優勝おめでとうございます。おめでとう。はい、でシン・ジエ選手が、ドライバーに指しているスピーダーエボ4も廃盤となってしまいましたが、エボ4とフェアウェイウッドに指しているスピーダー NX、はい、このシャフトがどういう特性の違いがあって、まあ、どんなシャフトですっていうのを今日はお伝えしていきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ちなみにヘッドは、はい、シン・ジエ選手はパラダイムのトリプルダイヤモンドを使用しております。はい、パラダイムを使ってる選手活躍してますね。はい、はい、パラダイムトリプルダイヤがやっぱり一番人気ですね、ツアーでも。で、まあ、僕がクラブちょっとこう触らせてもらってる選手もやっぱりトリプルダイヤ、トリプルダイヤっていう声をよく聞きます。でなぜか海外だとちょっとトリプルダイヤを使っていない、はい、普通のパラダイムとかを使ってる選手もいたりします。は結構球離れが早いので、ちょっと捕まるヘッドの方がいいっていう風に感じる選手が多いのかなという気がします。はい、若干僕なんか打ってて、その、まあ、ちょっとステルスっぽい感じ、はい、球離れが早すぎて滑るっていう感覚があったので、それが、まあ、ロフト多いものを選んでいたりとか、はい、そういう傾向にあるのかなという気がします。はいはい、まあ、シャフトに戻って、今回は661の S シャフト、はいはい、こちらを打っていきたいと思います。はい、ノー素振りノーアップでいい球打てました。ボールはいつも通りです。はい、はい、テーラーメイドの TB5X です。はい、はい、ノー素振りノーアップでまあまあいい球打てるな。朝一スタート時間ギリギリについてコーヒーも飲まずに T ショット打ちましたぐらいの感じです、はい、これだったらまあいいですよね。いいですね。はい、行きます。うわ、下目。なんでしょう、まあ、手元結構しっかりしてて、で本当に先端も動かず真ん中だけがしなります。でしなり戻りはちょっと強いですっていう感じのシャフトの傾向ではあるんですけれども、はい、まあ、このシャフトがまあ、好きな選手っていうのは結構この切り返しのところでこうシャフトにこう結構な強めの負荷をこうギュンってかけていくような感じの、はい、切り返しがちょっと早めな選手、はい、っていうのはこういうちょっと手元固めなシャフトを好む傾向にあります。で NX とはすごく似てる特性があると思います。でそれを NX と比較してお話をしていきたいと思います。はいはい、はい、ではスピーダー NX こちら 6S これを打って比較していきたいと思います。はい、はい、よし、じゃあいきます。ワックルした感じはちょっとこっちの方が若干こう中間部の動きが強いのかなという感じがします。はい、はい、いきます。ほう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 、手元の硬さとかって、手元の硬さは正直、エボ4の方が感じます。お、はい、で、NX の方がちょっと中間部が動く分タイムラグ感ですかね、がちょっとこっちの方が強いんですよ。なので切り返しでうんっていう時に一回こう一拍シャフトが待ってくれる感じっていうのが NX の方が強くて、エボ4の方がちょっとしなり物が早い感じになる。なのでそのシン・ジエ選手が、NX に行けずにエボ4を使ってるっていうのはそこなのかなというところがありますし、しなり方が変わる可能性があるので、それもちょっとできないっていうふうに多分ご本人が
おっしゃってるんだと思います。なので裏の話なんで多分ここはカットされると思いますただ使ってください、はい、これね絶対使った方が面白いと思うんですよ、うん、こういうのだちょっとやっぱりこの このシャフトだとここの間が、うんうん、よいしょ、と違うかな。同じタイミングで振ろうとするとやっぱりバンって降りてくる感じになってしまうので、このタイムラグ感がやっぱりないんですよね。うん、そうですね。やっぱ手元の硬さが出る感じですね。はい。切り返しがどっちかというと早い方は。エボフォーのがまだいいかなという感じですね。はい、という感じかなと思います、はいはい、なのでまとめると、まあ、特性としてはめちゃくちゃ似てます、はい、真ん中だけがしなる、中調子系のシャフトです。でしなり戻りは早めなんですが、どちらかというと切り返しが早め、切り返しがゆっくりめ、まあ、どちらかというとです。でもどちらも総じて切り返しが早めな方には合うんです。なのでここは本当に好みの問題だと思うので、そこの繊細な部分に関しては両方ちょっと打ち比べをしていただきたいと思います、はい、で、まあ、新人選手 6S、5S 使ってるのどっちっていうのが情報がちょっと錯綜している部分があります。これは、ゴルフスタイルさんを見て、はい、皆さんご購入していただいてゴルフスタイルさんでチェックをしてみてください。はい、はい、鎌田さん宣伝しましたよよろしくお願いします。ドライバーに、はい、エボ4を入れてて、フェアウェイウッドに NX っていうと手元の硬さとか違って振り感とかってどうなのかなと思ったんですけど、基本的には、まあ、チップをカットしていったりとかっていうのがあるの で多分両方チェックというか確認作業はしてると思うんです。でテストもしてると思うんですが、まあ、本人がドライバーと同じ振り感で振れるのが NX だったっていうことだと思います。これはこっか、あとは NX の方がちょっと動く分ボールの高さが出たとかっていう可能性があるので、ちょっと押せるような感じになったとか、その辺はちょっとご本人に聞いてはいないので、あの想像の域を超えないんですけれども、まあそういうところが本人にとってはフィーリングがあったっていうところだと思います。はい、はい、ありがとうございます。とんでもございません。ありがとうございました。